10年はタッキーです、ここのところちょっと派手めの動画をねいっぱいアップしていましたけど、まあ今日はちょっと普通の動画に戻っていきます。今日もね、ソニーの α6 で撮影しておりますので音はいまいちですが、画質はどうでしょうね、ちょっと露出オーバーっぽい。まあそんな感じでね、今日の動画撮っていきますが、今日の動画はこれ、このカメラで撮ってきました。これね、ミノルタ α807SI。これ反射レンズですね。AF リフレックス500、絞り F8 のレンズね。非常に珍しいレンズなんですけど、こちらで撮影してきました。これね、視聴者の高川様からいただいた、カメラとレンズになります。そんなわけでね、作例を交えて動画を紹介して、動画を作っていこうと思います。それでは、スタート。はい、今回紹介するこのね、ミノルタの α807SI と、AF リフレックス500なんですけどね、とりあえずカメラの方からいきましょうか。発売が1997年ですね。マウントはミノルタ A マウント、まあ、ソニー A マウントと共通ですね。オートフォーカス、マニュアルフォーカス切り替え可能、アイスタート AF オンオフ可能、ワイドフォーカスエリア4点のローカルエリア選択可能、マルチ動態予測オートフォーカス制御、コンティニュアス AF、ワンショット AF、自動切り替え、で露出モードがプログラム、絞り優先、シャッター優先、マニュアルの4モードですね。速報式 TTL 開放速攻、14分割ハニカムパターン速攻、中央部重点平均速攻、スポット速攻の3つから選べるということですね。速攻範囲が EV0 から20ぐらいみたいですね。スポット速攻時だけ EV3 から、ということになります。露出補正はね、プラスマイナス 3EV で、2分の1ステップです。シャッター形式は電子制御式縦走りフォーカルプレイシャッター。シャッター速度が8000分の1から30秒と、バルブですね。フラッシュ同調は200分の1ということで、ハイスピードシンクロ時は全速同調ということで、これは専用のストロボを使用した場合ですね。で、内蔵フラッシュがね、特徴的でね、ガイドナンバーが20あるんですね。普通はね、12とか、14とかそのぐらいだと思うんですけど、ガイドナンバーが、ね、内蔵ストロボにしてはすごく大きいということですね。で、ガイドナンバーは20で、なおかつ、24ミリのレンズの画角をカバーする、照射角らしいです。充電時間は約3秒と高速ですね。ファインダー形式はアイレベル固定式で全面アキュートマット。ミノルタのね、お家芸ですね。視野率は 92%、×94% ということになっています。ファインダー倍率は 0.75 倍と、まあ普通ですね。電池は 6V リチウム電池を1個使用するんですけど、これはね、いただいたカメラなんですけどね、バッテリーグリップが装着されておりまして、単三電池で使用可能になってますね。これが大きいね、でバッテリーグリップはね。で、重量がね、バッテリーグリップなし、電池別で 640g。そこまで重いカメラではないですね。発売時、価格が、発売時価格が10万5000円ボディのみということになっています。まあ、ハイエンド機、ハイアマチュア機、もしくはプロサブ機っていう位置づけのカメラになりますね。で、レンズの方なんですけどね、レンズはね、販売時の価格がちょっとね、わかんなかったんですけども、500mm のね、反射レンズということで、これレンズをほとんど持たずに鏡だけでね、望遠効果を、得るものですね。で、重量がね、665g、という軽量で 500mm。通常だいたい 500mm のレンズいたらね、2kg、3kg はあると思うんですけど、わずか 665g。でね、絞りは F8 固定なんですね。これだいたい、反射式レンズはだいたい絞り8ぐらいで固定のものが多いと思いますが、どうでしょう。でね、まあ、このカメラなんですけど、とりあえずね、いろんな特徴があるんですよね。まあ、ストロボがね、でかい。もうすごくストロボがでかいんですね。で、オートフォーカスもまあ早いんですけど、ね、何より特徴的なのがここです。パカッとな。これでね、いろんなことができるんですけど、ここにいっぱいスイッチがあってね。で、一番すごいのがね、データ。
データを記録できるんですね。フィルム9本分の撮影データを記録できるということで、メモらなくてもこいつが覚えてくれるんですね。だから写真と撮り終わって上がってきたスリーブにそのデータを乗っけていけば OK みたいな感じで、非常に便利な機能になると思いますね。今回はね、ちょっとデータ機能を知らなくってね、記録をオフにしたまま撮影したんで、ちょっとデータが残ってないんですけどね。まあ、そこは残念でありましたが、で今回ね、その500ミリのレンズ、だけでなくてね、2485の、F3.5 から 4.5 の普及レンズ、でも撮影しておりますね。まあ、レンズ、2本使って撮影、まあ、ちょっと理由は後でお話ししますが、ここからはね、作例を紹介してまいりますね。今回の作例はね、なんだっけ、200の、もうすぐ最近忘れるな。アリスタエデュー200か。アリスタエデューウルトラ200っていうね、モノクロフィルムで、試写してきました。これちょっとね、フィルムをね、装填した後にちょっと後悔したんですけど、まあその話はまた後ほどということで、ここからは作例紹介になってまいります。作例ですが、もう1枚目からいきなり飛び出しましたリングボケですね。これ反射レンズということでボケがね輪っかになったりするんですね。でこの写真はねちょっと周辺光量落ちが目立ちます。この写真はそうでもないんですが、この次の写真もねすごく周辺光量落ちが目立ちます。状況によってなんかこういう写真になってしまうようです。でね、結構遠くのものを写すってことで結構被写体を選ぶのには困りました。普段近くのものをスナップばっかりしてるんで、これちょっとねピンボケになってしまってますがね、勝手にポートレートみたいな感じのもいいかもしれません。でこれは非常に面白いボケになってます。ちょっとぐるぐるボケも入ってるような感じですね。まあ長い玉ということで、ね、もうこんな感じで隠し撮りみたいな感じので、ね、写真が、多くなってしまいました。2階にいるスズメさんもさすが500ミリこんな感じで堂々と写ります。でここからはね、2485の写りになってまいるんですが、まあ桜の時期ということでね、桜を主に撮ったんですけど、まあさすがミノルタのレンズということで、これとてもズームとは思えない写りですね。これが今回のベストショットになるかな。まあミノルタのレンズ AF ズーム、これでこの解像度素晴らしいと思いますね。まあカラーで撮ったこともあるんですが、カラーの色のりも非常に良い、レンズです。このズーム2485はこのレンズですね。まあたびたび僕の動画では登場しておりますけどね。まあモーターの音は結構ね。こんな感じでね。こんな感じの音、無音というわけではないですが、まあまあまあの音が出ますね。で、やっぱ作例を見ていただければわかるんですがね、どちらもいい写りなんですけど、今ちょっとこっちにね、α55 につけましたけども、このカメラにつけたらもうどっちが本体だかわかんなくなっちゃうような感じなんですけどね。まあ特徴的なのが、まあリングボケと、周辺光量落ち。あと、ぐるぐるボケも出ましたね。結構な癖玉ですね。まあ、反射レンズはおそらく全部と思うんですが、癖があります。特にね、光がたっぷりある状況でないときはね、さっぱり色が出ないとか、いい絵にならないみたいですね。で、今回その遠景で海を撮った写真だけ、周辺光量落ちになった原因はちょっとわからないんですけども、なかなかの癖玉だと思いますね。ただ、その、リングボケを活かして面白い写真を撮ることもいいですし、まあ、500ミリということでね、まあ、で、軽量で AF ですから、撮りとか撮るのにはすごくいいと思いますが、軽すぎる、嫌いはあります。基本的に重い方がね、カメラ重い方がブレない、手ブレしにくいということで、まあ手持ちで500ミリはどうかとは思うんですけど、まあ、三脚に据えて撮った方がいいと思いますね。結構ね、今回ね、まあ手ブレ実はなかったんで、ほぼなかったんですけど、我慢して撮るのは大変は大変でした。でね、価格なんですけどね、これが恐ろしい流通価格でね、このレンズ、ヤフオクでだいたい1万円から3万円で、結構競り合ってます。
恐ろしい高値で取引されてますね。これ A マウントにも使えますし、マウントアダプターで E マウントにも使える、軽量の 500mm レンズということで、まあ、軽量ということでね、アルファのねその、コンセプトに合ってますから、結構マウントアダプターで使う人が多いのかもしれないですね。でソニーもなんか反射の 500mm 出してるのかな、でまあこのカメラボディなんですけど、カメラボディはね、だいたいボディが5000円ぐらい、グリップが3000円ぐらい、グリップ付けはだいたい8000円ぐらいで取引されてます。結構これも競ってました。デザインが悪くて人気がないっていうね、評価を見たことがあるんですね。これね、デコッパチって言ってね、こんな感じ。まあ、ストロボがでかいんでこういう形状になったんですけど、非常に特徴的なんですけどね。最近のフィルムカメラブームかなんかで値段は上がってるかもしれません。この組み合わせ結構なね値段になってしまいますね。こんなカメラもらってよかったんだろうかっていうね、もう間違いなく備品レベルで、ね、これ最高クラスの価値があると思います。重量はね、こう見た目に対しては重量はそんなに重たくないです。EOS ONEなんかと比較するとね、ぐっと軽いですね。まあ、オールプラスチックということで、まあ、その辺は出てるんでしょうけど、オールプラスチックということで落としたも即死というのはもう間違いないです。まあ、カメラ落としちゃダメなんですけど、基本的にね。でまあね、まあアリスタエディウ200で撮った感想としては非常にいい絵が出たんですけど、そのさっき言いましたけど200で撮って後悔したっていうのが手ぶれですね。もうとにかく必死でした。なんでかというと F8 なんで、晴天日中でも500分の1なんですね。500ミリで500分の1っていうのはもう手ぶれ許容範囲本当にギリギリなんで、できれば1000分の1で切りたいと。ということでね、トライ X とかね、まあ、ケントメア400とか、そう400のフィルムで撮った方が今回は正解だったなと、200入れて失敗したなと思ってね、まあそういう意味でもね、途中でね、レンズを交換したことになったんですけどね、もうちょっとしんどいわと。で、遠くのものをね、撮り慣れてないっていうのもありますしね、このレンズでね、コウノトリとかね、撮りに行ったらいいんじゃないかなと思い、時間があったらね、α55 でもいいですけどね、これね。まあ、カラーのね、色がどんな感じかわかんない、あんまりわかんないんですけど、光によっては色の周差が、周差はないんだ。周差はないけど、なんかあんま色のりが ない、場合にもなると。室内とかで撮ったらね、もう確実に色が出ないらしいんですけど、たっぷり光がある状況では周差は少ないらしいです。なかなかの癖玉でね、面白い絵が出ます。まあ、値段は高いんですけど、1本。あったらね、まあ、望遠 500mm、ということで重量も軽量で、持ち運びも楽々ということでね、いいレンズだと思いますね。その面ではね、撮りとか撮ってる人にはもう絶対おすすめになりますが、まああんまり背景ボケは、好みが分かれるところかな。はい、今日のねカメラ紹介こんな感じになります。本当に高橋さんありがとうございます。ものすごいね値打ちがあるレンズと、ボディだと思いますね。こんな高いものもらっていいんだろうかというね、ちょっと不安になるぐらいのものでした。はい、ここからはね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。作品投稿のコーナー、今日のトップバッターは侍ジャパンさんから2枚ですね。1枚目はね、タイトル灯る時間ってことですね。トリップ35の撮影ですね。富士クロームベルビア100で撮影しておりますね。で2枚目がね、マンホールの世界ということで、ペンタックス K01、 SMC ペンタックス 50mmF1.7 を使用しているということですね。で1枚目から、灯る時間ということで、もう光はない時間でね、街灯が灯るっていう、アンドンっていうか、これ何でだろう、灯籠ですね、になりますけどね。これベルビアでね、そのリハーサルフィルムでこの暗い時間に撮るとこんな感じになってね、なんかちょっと色合いが増したような感じになるんですね。で、2枚目の方なんですけどね、これはね、もうちょっとシャドウ部がちっちゃい方が良かったかもしれません。向こうの方にね、海が見えておるんですけども、反射が素晴らしく美しい海面になっておりますね。はい、侍ジャパンさんありがとうございます。次が、
ヒデさんかな、ハンドルネームヒデさんです。中年オタキさん、こんばんは。毎回楽しく拝見させていただいてます。ロームを使った写真を投稿します。カメラ、フジカ ST801、レンズ EBC フジノン 55mmF1.8、フィルム、ロモグラフィー、ロモクロームパープル、CN35mmXR100-400、幻想的な写真が撮れました。ISO 400で撮影していますということですね。1枚目が花畑、2枚目が朽ちるというですね。C41 現像ですが、出来上がってきてびっくり、想像以上に幻想的な仕上がりになりましたということですね。これ、なんだっけ、北村も出してるようなあのレンズ、あ、違う、フィルムですけど、本当にね、あの、ものすごい変わった色になるんですね。これね、ISO 400に設定して撮った時と、100で撮った時のね、色味が違うということで、400で撮った方が色が濃く出るんだったかな。で、100で撮った方が淡白に出るんだったかな。そんな感じだと思います。どちらもこれ ISO 400で撮っておるんかな。うん、なかなかね、その光によってね、色の出方が非常に変わるフィルムということで、このように面白いね、印象的な写真が撮れるようですね。はい、ヒデさんさん、ありがとうございます。貴重なフィルムですね。僕もね、今撮ってるんですけど、撮影が進んでないんですね。北村のなんだっけ、メトロポリス東京だったっけ、撮ってるんですけどね。で、次が、井上聖さんの、これ、組写真になるのかな、違うかな。あ、バラ写真だね。1枚目が旅立ち、EOS M2、EFM 15-45F3.5-6.3 ISSTM、2枚目が神様のお作りになったジオラマ、キヤノン EOS 6D、EF200mmF2.8LUSM ですね。前回のミツバチの写真でオキピをご指導いただきましたが、今回もそれできていません。なぜならそのお話を聞く前の前回のミツバチ撮影の帰り次第で同じ日に撮ったものだからですって。2枚目は夏みかんがボテッと土の上に落ちてるのを見て、ああ、人生の無常を感じて、シャッターを切った一枚です。抑うつ障害の治療の一つに診療室に置いた砂場で自由の人形とジオラマにさせるというものがあるらしく、誰もいじってない自然があるがままということで、そこにピンときてこのタイトルをつけました。こんな感傷に浸るのも今の私が精神状態がローなんじゃないでしょうかねってことで、結構ね、今ね、精神状態みんなローですよ。こんな感染がめちゃくちゃに広がってる状況なんでね。で、写真なんですけどね、もう旅立ちということでね、これね、タンポポのね、ものすごく、アップで撮って、これマクロ撮影になるのかな。これなかなかいい感じにね、映っておりますね。で、2枚目なんですけどね、もう夏みかんがボテッと、確かにボテッと、実はね、僕の田舎ではね、このような状況によく出会うんですけどね、まあ夏みかんが落ちてるか、亀が歩いてるかとか、そういうレベルの田舎なんですけど、これなかなかね、風情のある写真というか、まあ印象的なね、写真にはなってますね。もう一工夫あったら、これもっと面白い写真になったかな。真上からじゃ面白くないし、超ローアングルになるかな。6D って確か、バリアングルですよね。超ローアングルで撮影しても面白かったのかもしれませんね。はい、井上聖さん、ありがとうございます。次がね、時神さんの投稿ですね。時神さん3枚組写真ですね。時神です。コロナの中、お仕事お疲れ様です。視聴者投稿作品に、作品投稿に3枚投稿します。天気が良かったので、近隣の神社で撮影しました。タイトルはガオーですね。カメラはヤシカオートフォーカスモーター D。レンズがヤシカレンズ 38mmF2.8。コニカの OEM らしいです、これね。イルフォで XP2 スーパー400で撮影。カメラがヤシカなのにレンズがコニカヘキサノンとはこれいかに、どうして富岡でなかったのかっていうことなんですけど、写真なんですけどね、全然富岡じゃなくても、これ確か C35 と同じレンズじゃないかな。もうバリバリの解像度もちょっとキレキレすぎて気持ち悪いぐらいの解像度になってますね。さすがコニカヘキサノンレンズということで、2枚目の方はちょっと若干ピンヤムかもしれないですけど、3枚目の方もね、もうかなり綺麗に写っております。これ21年4月7日という日付が入ってますけど、2020年問題をヤシカ突破してるんですね。羨ましいな。突破キャノンとかね、ミノルタとかね、突破してないのが多いんでね、まあ、ニコンは突破してるみたいですけど、貴重ですね。はい、トキカミさん、ありがとうございます。でね、1、2、3、4、もう一人紹介かな。
アキージュンさんでいいのかな。オタッキーさんこんにちは、コニカ C35 MFDF2.8 の十字型ゴーストを投稿します。当時は知識がなく気味悪く感じてました。アップしてみてください。たくさんキラキラがあって楽しいですよ。という使いやすく映りやすし、安く映りよし、素晴らしいカメラです。2年前給油しようと CRC を吹いてしまい絞りバネをダメにしてしまいました。作動も好きで重さもベスト、大好きなカメラですということで、コニカ C35 MFD の、写真、これ昔の写真みたいなんですけどね、91年9月14日、の日付が、でもこれフラッシュ焚いたのかな、もしかして。それでね、絞り型 のね、ゴーストが出ております。ゴーストっていうかこれ雨粒が光ってるんでしょうけど、こう面白い写真になってますね。プライバシーのあれということでサングラスのあれを入れ、隠し目隠しを入れておりますが、キラキラが面白い写真になっておりますね。でちなみにね、絞りまでにね、CRC を吹いてしまったということなんですけどもね、もしまだ壊れてないんだったらパーツクリーナーで直るかもしれないので、一度お試しくださいませ。もう捨てちゃったから、そんなわけでね、今日の作品投稿のコーナーはここまで。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。俺のカメラのコーナー、今日の俺のカメラ、キャラブギさんの俺のカメラですね。こんばんは、キャラブギです。今回は俺のカメラのコーナーに投稿します。カメラはヤフオクで5000円で落札したニコン F2 フォトミック3570付きです。安いな。シャッター音のみ OK とのことで発見しました。ニコンのフラッグシップを触ってみたかった僕は思い切って入札。セルかと思いきやそのまま落札してしまいました。届いた F2 は軍艦部に気持ち程度の当たりがあるものの、シャッターも全速好調。ただフォトミックファインダーは腐食はないものの通電はせず、どうも気に入らなかった僕はファインダーを売却し、そのお金でウエストレベルファインダーを購入。さらに革を白に貼り替え、自分だけのホワイト F2 となりました。 F2 にウエストレベル標準装備というのは賛否両論あると思いますが、特別感があって気に入ってますということですね。これね、ちゃんとウエストレベルファインダーの上の方にもね、白のね、張り革を貼ってね、おしゃれなカメラになっておりますね。まあ F2 にね、白の張り革をするのはもしかしたら賛否両論あるかもしれないですけど、個性的で僕はいいと思います。はい、今回の俺のカメラのコーナー、たくさん、実はね、たくさん来てるんですけど、最近ちょっと投稿が減り気味になっておりますので、今3名ね、待機になってますが、次をお待ちくださいませ。で、今日はやった、やっちまったのコーナーはお休みになってまして、次はね、教えてオタッキーのコーナーです。はい、教えてオタッキーのコーナー、今回はね、南村さんからね、ちょっと、教えてほしいということが来たんでね、教えてオタッキーのコーナーに投稿しているわけではないとは思うんですけども、ちょっと文章を読ませていただきますね。いつも楽しく動画拝見しています。自家現像に挑戦してみたいなと思ってます。というのも、近所のカメラ屋さんがまた月末で閉店することになって、写真趣味は何かと不便になります。現像は未知の世界ですが、中年オタッキーさんの視点で現像に挑戦する際のアドバイスなどの動画が見たいです。暗室から備品まで全く知らない身なので、なかなか敷居の高い世界です。でもなんとか写真趣味を続けていきたいので今回メールしましたっていうことなんですね。で、実はね、その現像の動画を以前出してます。もう1年半近く前になるのかな。で、まあ、その動画を一応ね、リンク貼っておきますね。概要欄の方に貼っておきます。でね、自家現像なんですけど、そんなに難しくないっていうか、どっちかって言ったらね、最近のその機材を使えば簡単です。最近の機材っつってもね、現像タンクだけなんですけど、現像タンクはその、昔はね、その、リールに巻くのにコツがいったんですけど、今のはもうラチェット式で誰でも巻けるようになってるんですね。まあ、昔のやつがいいっていう人もいることはいると思うんですけど、初めてやるんだったら絶対失敗のないラチェット式リール付きのね、プラスチックタンク、すごくいいと思います。で、僕が教えれるのは実はモノクロ現像だけなんですね。
カラー現像はね、低温現像って言ってね、液の温度をね、38度に固定しなきゃいけないとか、そういうのがあって、設備的にも難しいですし、その薬液を保管するスペースもないですし、さらに言うとカラーであんまり撮らないし、で、たまに撮ってね、その写真屋さんにも行きたいっていうので、カラー現像には手を出してない、モノクロだけになるんですけど、暗室はね、夜、部屋を暗くして押し入れの中でも別にいいんですよ。で、まあ、できればね、ダークバッグを買った方が、快適になるかな。これもう一回動画作りますかね、作り直すかな。まあ、ちょっと考えておきますね。とりあえずそのリンク先に行ってね、その現像の現像ってこんなもんだよっていうぐらいの、つかみはできると思うので、その以前ね紹介した現像のやり方の動画を一応あのリンクを貼っておきますので、そちらも参考に見ていただければと思います。はい、今日のね動画はこんな感じになってまいります。いかがだったでしょうか。もうこのねカメラね、まあ、97年発売の AF カメラということでね、もう AF の性能は本当に俊敏でしたね。まあ、ミノルタとねキャノンね、そのキャノンとニコン、まあ、もうそうですけど、もうずっとねそのオートフォーカスでねゴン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 競り合っていて、ペンタックスとかねオリンパスはちょっと違う路線に行った感じになったじゃないですか、最後の方はね。でその3社張り合っていった中での生まれたカメラということでね、これ素晴らしい性能を持っていましたね。ミノルタはね最終的にはそのコニカに、コニカと合併、さらに、ソニーにカメラ事業を売却する形になっていくんですけども、まあこれはその αXi シリーズの時に失敗してユーザーが離れてしまったのが大きくなったのと、あと、先日のねライブでも言いましたけど、サブマリン特許でアメリカのね会社から提訴されて多額の賠償金を払ったっていうのもあってね、ちょっとついてない部分もねミノルタあったんですけどね。カメラ自体はすごくいいですよ。アキュートマットファインダーはもうただただ感動するばかりだと思いますね。はい、今日の動画はこんな感じでね、次回の動画はねよいしょ、ちょっと用意してなかったよ。ねまた望遠レンズネタになっていくんですけどね、よっ、よいしょ、これね、これドリームロコモーティブ様に提供いただいたねシグマの 400mm 単焦点 F5.6、アポクロマートレンズになりますね。これでね EOS5、どこ行った、よいしょ、この EOS5 でね、このレンズで撮ってきました。まあ標準レンズでも撮ったことあと 50mm のレンズでも撮ったんですけどね、まあ、そのね作例を交えながらまたこのレンズを紹介していこうと思います。はい、今日の動画はこんな感じになりますね。まあ、コロナ禍でねもう、まあ、これ EOS1 だった、俺見えてねえな EOS5 まあもういいけど EOS5 で撮ってきましたからね。でね、コロナ禍でねもう感染すごい広がってて、まあ、広がってるにも関わらず結構人が動いててね、今非常に危ない状況になってます。変異株ということで毒性もなんか強まっちゃってるということで、もう非常に危険なんでね、まあ、ゴールデンウィークにねこのまま入っていくそうになってますけど、皆さんぜひね感染しないようにはねお気をつけくださいませ。以前からも言ってるようにね、外食さえねなんとかすればね感染リスクは結構低くなると思います。まあ、それでも感染してしまう可能性もあるんで、もちろん注意が必要なんですけど、外食はテイクアウト等を利用して、工夫して、乗り切っていきましょう。ワクチンがねそろそろ動き出してるんでね、もうちょっとの辛抱だと思うんでね、ちょっともう頑張ってワクチン手に入れるや日本政府みたいな感じもしますが、まあそこはもう言ってもしょうがないんでね。はい、今日の動画はこんな感じになります。高評価コメントの方どしどし募集しております。高評価の方はもうポチッと押すんだけなんでね、ポチッと押していただければと思います。コメントの方ですけどもね、ちょっとね仕事が忙しいこともあってなかなか、進んでいってないんですけど、1週間遅れぐらいになっちゃってるんですけどね、まあ全部コメントを返す予定でおりますので、感じたこととかありましたらねコメントの方お願いします。で作品投稿のコーナー、俺のカメラのコーナー、やったやっちまったのコーナー、あとキャノン A シリーズシャッター泣き選手権、おたっきー、教えておたっきーのコーナー、教えておたっきーの方は中年おたっきー2
2の方に、シャッター泣き選手権も中年オタッキー2の方にね、あの、ツイッターの DM を利用して投稿してくださいね。あとの投稿方法は、YouTube の僕の動画の概要に、記載してありますので、投稿する方はそちらをね、特に初めて投稿する方は、そちらの方を読んでね、ルールを理解してから投稿していただければ、いいと思います。はい、今日の動画はここまで、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。チャンネル登録もよろしくです。それではまたごきげんよう。さよなら。